れはナルト。あの男がいないな。消し済みとなって消え失せたか。激魔よ先生なら俺が助けた。助けた？どういうことだ。自分でも不思議に思う。今なら全部を変えられそうだ。何かが起こったようだな。お前に。だが結局は何も変わらぬ。お前では俺を倒せん。俺は陸道の。バーガ。俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前をな、まだら。サスケ、お前も。何なのだ、こいつらは。なぜ突然ここまで。ここ、俺ってば、死んだのか？お前は死んだわけではない。ここはお前の精神世界。今はうつつとあの世の狭間にいるとでも思っておけばよい。じいちゃんってば。わしはチャクラだけでこの世を漂い、世代を超えて忍衆の行く末を見届けてきた僧侶。名を大筒木羽衣。そして忍衆の開祖にして陸道仙人とも言う。最初に忍術を作ったあのさ、あんたが仙人なら聞きたいことがいっぱいあんだけど。質問は後だ。まずはわしの話を聞いてもらおう。いや、お前は聞かねばならない。それがアシュラの生まれ変わりであるお前の義務でもある。は？アシュラ？一体何のことだ？ともかく一から話す。わしの息子と母についてもな。わしの母である大筒木かぐやは遥か遠い場所からお前たちのこの地に来た。真珠の実を取りに来たのだ。お前たちもこの戦争で見たあの真珠、そのチャクラの実だ。かぐやはその実を喰らい力を得てこの地を治めた。しかし強すぎる力は圧力を生む。結果人々は母をウサギの女神だの鬼だのと呼び崇め恐れた。ある時かぐやは二人の子を産んだ。そのうちの一人がこのわしだ。わしら兄弟は母の残した罪をあがなうため真珠の化身である十尾と戦った。身を取られた真珠はそれを取り返そうとして暴れていたのだ。激しい戦いだった。わしらは傷つきながらも辛くも勝利を手にし十尾を己に封印することができた。それからしばらく時が経ち、わしも二人の子供を授かった。兄をインドラ、弟をアシュラと名付け忍衆を教えたのだ。二人ともわしの子ではあるが、そこには大きな差があった。わしの強いチャクラを持つ遺伝子とそうでもない遺伝子。
兄インドラは本当の天才だった。何でも一人でやり抜くことができ、己が他人とは違う特別な存在なのだと自負していた。逆に弟アシュラは何をやってもうまくいかず、一人では何もできなかった。それゆえ努力を惜しまず仲間に協力を仰いだ。周りもアシュラに応え、そこに我が生まれた。わしは弟アシュラの生き方に新たな可能性を垣間見た気がした。故にわしは決めたのだ。アシュラを忍衆の後見人とすることを。だがインドラはそれを認めなかった。そしてこの時より長きにわたる争いが始まったのだ。確執はインドラとアシュラの争いだけでは終わらなかった。肉体が滅んでもチャクラは消えることなく時を置いて転生した。幾度となくな。ナルトよ、先ほどわしはお前をアシュラの生まれ変わりだと言った。つまりはそういうことだ。そしてもう一人のインドラの転生者、それはサスケ。その通りだ。インドラのチャクラはサスケに宿っている。柱間たち前任者から息子のチャクラはお前たちへ。何十年何百年経った今でも兄弟の争いは終わっていない。おじいちゃんはずっと自分の子供の兄弟喧嘩を見てきたんだな。まあそうなるな。そっか。民衆においてチャクラは個々をつなげる力と説いた。だが母カグヤはチャクラを子一つのために持ち、力によって世を束ねた。力による統治はただの暴走だ。故に母は恐怖の対象となった。その行いは今のマダラに通ずるものがある。このまま奴がさらなる力を手に入れれば、いずれわしはお前にマダラを止めてほしいと思っている。境遇もその意志もこれまでの転生者に比べてお前からは特異なものを感じる。だからこそお前の可能性にかけてみたい。その賭けわしはすでに持ってるぜ。クラマ。俺もだ。ハッツァン、なんで俺の中にいんだ。小人のやつがな、主覚と俺のチャクラの一部をマダラから引き抜いたんだ。お前に足りてねえ美獣の力をちゃんと分かってやがったぜ。足りてないって忘れたのか。お前は以前主覚と牛鬼以外のチャクラをもらい受けているはずだ。あん時か。そういや前に美獣のみんなからチャクラを分けてもらったことがあった。いろいろあったが、これで全ての美獣が集まったわけだ。約束の時が来たってことだな。ナルト、お前はやはり皆の協力を得る魅力があるようだな。またたび、イソブ、孫悟空、国王、サイケン、長明、牛鬼、
クラマ。ナルトよ、お前は何がしたい？この戦いの果てに何を望む？アシュラの転生者だとかなんだとか、これってばバカだから、まだなんとなくしかその意味は分かってねえけど、仲間がどういうもんかは知ってんよ。俺はそれを守りて、それだけだ。それがお前の答えか？ああ。かつて弟アシュラに全てを託したがため、それが災いの起源となった。この度は兄インドラの転生者であるお前にもわしの力を託そう。これから先がどうなるか、それはナルトとサスケ、お前たち次第だ。俺とサスケは本当の兄弟じゃねえけど、仲直りはできると思うんだ。俺たちかなりの友達だから。さあ、利き腕を出せ。この内葉マダラを蹴落すほどとはな。恐れを抱く小さき者よ。声が。我を取り込め。真珠を、十尾を、すべて取り込め。さすれば無限の力を貴様に与え。まさか真珠そのものが俺に力を与えるとはな。渦巻きナルト、内葉サスケ、俺はいわば完全なる不死、永久を手にした。貴様らがいかに力を得ようと俺には届かぬぞ。ふん、やってもねえのに勝手に結論付けんじゃねえよ。よかろう。ならばこれが最後の戦いだ。マダラの周りにはもう一人のマダラがいる。なるほど。リンネガンを手に入れただけのことはない。皆さん、インドに存在する俺を看破する。せっかく、まっ、そうか。ナルト、影の攻撃に気を張っておけ。お前でも感知はできるはずだ。やりすぎるけど、文句言ってられねえな。リンボ天国。リンボ骨の髄まで味わえる。もっと踊れ、ジャリども。さっきの体術男より俺を楽しませろ。踏み込みが足りん。光栄に思え。これが忍界の全てを変える力だ。遅いな。
俺を楽しませろ。もう一人のマダラが邪魔だったわよ。熱くなりすぎるな。奴の思うツボだぞ。任せとけ。こっちだ。熱くて呼べ。こっちだってばよ。リンボ天国。お前たちの奮戦もこれで終わりだ。どうやってこれほどの力を急に得たという。リンボ天国。みんな行くってばよ。あとは好きにしろ。そしてみんな行くってばよ。おっせオーラーサラ様クルマ異獣惑星螺旋手裏剣オーラーナルト、ヤツの隙を作った後は分かってるな。ああ、封印術ナルト。おっを身代わりにしたのか。まずいってばよ。あっちにはカカシ先生がいる。うわうわ、ようやくだ。本当にやっていいのね。早く俺の左手を。そうはさせんぞ。カムイ。サクラか。ここはカカシ先生。先生、左目。オビトはどうした。そっちにマダラも飛んだはずだが。うん、マダラは来たけど、すぐにオビトが私を逃がして。カカシ先生、その左目ちょっと見せてもらっていい。よし、カカシ先生、目開けてみて。嘘、どうやってこんな。あのね、口で説明すると難しいんだけども、この方法でガイも。うん、話はそこまでにしておけ。そろそろ来るぞ。おそらく奴はリンネガンを揃えた状態になっているはず。これまでの奴とは違うと覚悟しておけ。お、お前たち鈴取りの最初の任務で教えたあの教訓を忘れてないな。足りねえじゃん、チームワークだ。なら一緒に死んでやるのもチームワークというやつだろ。オビト、オビトはもういない。俺がこの体をもらった。美獣どものチャクラを集め、真珠の力も得た。さらにリンネガンが揃った今、俺は陸道をも超えた存在になったと言える。そう、神の領域だ。
神の目から見ればお前たちなどか細き脆弱な存在。芝生転生。ナルト、気づいてんな。あいつの影が4体に増えてる。芝生転生に影のスサノオ、なかなかの状況だろう。さあ、あがけ、そしてもっと踊ってみせろ。まさか影のやつもスサノオを使えるとはな。いかに力をつけたお前でも5人もの俺を相手にするのは厳しかろう。さてどう対処する？見せてもらうぞサスケ。サスケ、俺もやるってばよ。待ってろ、俺が勝つのを見出す。それまで手を出す。ここからが真の戦いだ。サスケ、気ぃつけろ。嫌な予感がする。シドリ！お前は内葉一族の中でもズバ抜けた力を持っている。押村くはその力の使い道を誤った。こちら側につけた。もっと有意義に力を使えたものは。さすがに元スピードだけあるな。天国が長い。お前は本当に俺を楽しませてくれるな。助け、行けぞ。この木は逃さん。ここで無様に果てるがいい。やはりサスケは俺に近しいものを持っているようだな。
もう抑えられんぞ。おめえ、この攻撃逃さん。反応速度が鈍っているぞ。安心しろ、その苦しみはもうすぐ終わる。シノビ、もう少しだぞ柱間、もう少しで俺の道が正しかったことがわかる。バケチ、目覚めよ。お前はまだ眠るべき存在ではない。選択せよ、己の道を、そして再び歩むのだ。次で決めっぞ、サスケ。ああ。よっ、目の前だ。師匠やナルトや忍びのみんなが望んだ平和が目の前にあるんだ。順調に倒すまで倒れてたまっかよ。お前の言う平和の所詮仮初めのものに過ぎん。真なる平和は夢の中にこそある。それこそ理想を叶える手段なのだ。夢にもうるせえよ。そんなに夢の中に生きてえならお前だけが生きやがれ。よっと、なぜこれほどの力。貴様の夢とやらはここで終わりだ。さっさと消えろ。よっと、こっちだってばよ。よっと、つまきな。さあサスケ、あとはお前たちだけだ。お前たちを始末さえすれば本当の夢を。だから差し入れって言ってんだろ。お前は死者だ。俺の邪魔をするな。
確かにお前たちは強くなった。だが俺はお前たち以上の存在なのだ。愚かの力を前に絶望して消えるがいい。任せとけ。さっさと呼べ。この俺が貴様ら、貴様らごとき、この俺がここまで見事と言うしかないな。だがな、本当の夢を叶えるのはこの俺だ。サスケ、ずっとこの時を待っていたのだ。絶対に邪魔はさせんぞ。石碑によれば、輪廻の力を持つ者が月に近づきし時、無限の夢を叶えるための月に映せし目が開く。これはまずい。サスケ、おっと、土壇場で気づいたか。まあいい、これで夜を照らせ、無限月読み、今一つとなるのだ。一体どうしたというのじゃ。仕上げだ。新樹海降誕。ナルト君、どうなった。お前の仲間たちはおねんね中だ。もっとも
サスケのスサノオには効かなかったみたいだが。さすがといったところか。だがもはや勝負は決した。救世主たる俺の手によりこの世の因果は断ち切られ、人々は苦しみや痛み虚しさから切り離された。お前の仲間たちは無限つくよみの作る甘美なる夢に溺え、まさに幸せを満喫しているだろう。これこそが俺の求めた本当の夢。俺は地獄を天国へと変えた。もう理解しろ、全て終わったのだ。終わらせてたまるか。まだ俺たちが残ってる。俺たちがいる限り絶対に終わらせはしねえ。ジャリーメ、クロゼツ、最後の仕事だ。俺とお前で奴らを潰す。はい、マダラ様。ってでも言うと思ったか。クロゼツ、貴様。マダラ、お前は救世主でもなく、そして終わりでもない。何を言っている。お前を作ったのは俺だ。お前は俺の意志そのものなんだぞ。違うな、俺の意志はお前ではない。俺の意志はかぐやだ。かぐやだと。お前が無限つくよみを完成させチャクラを消耗しているこの時をずっと待っていたのだ。すまん。何？どうなってるの？サスケ、あいつ。ああ、かぐやと言った。かぐや？陸道仙人の母ちゃんだってばよ。まさか、やつの目的は。あっ！なんだ？これはチャクラだ。しかし強すぎる力は圧力を生む。結果、人々は母をウサギの女神だの鬼だのと呼び、崇め恐れた。サスケ。ああ、間違いない。こいつが、おじいちゃんが言ってた大月かぐや。